これはね、入れていいわけですからね。そうですね、はい、まあ、ステップで、ね、飛び込み早いですからね、ディズニーの方もね、はい、あ、いいですね、これは伝統派の構え、いいですね、そして杉田も伝統派の構えで盛り上げますね、すごいですね、はい、肩には肩でこらいます両選手。マッチメイク上手いですね。上手いですね。アマチュアでこんなできるんですか。はい、ってすごいですね、やっぱね。これ伝統派ですから基本的にはそのあの全空連ルールですから、基本的に同じルールでね、流派違ってもやってた可能性がありますよね。なんか同じ感じしますよね。はい、そして今度は越後富士アマチュア、ルースター級。そういう感じですね。さあ、ここで膝が入った、ステップバックしました。杉田サラトロー。また威力がありますね。はい。面白いですね。左。おお、入った。カウンターの杉田のロー。来ましたか。来ましたかね、今ね。結構ね、はい。いや、パンチなんて打たないですけどね。はい。本当これはしかし、ここでどうなるか。はい。さあ、松田が今マウントのポジションを取ろうとしていますが、杉田が首を挟んだ。あ、サイド。はい、サイドですね。ここは杉田は横澤さん、どの辺を気をつけなければいけませんか。いや、杉田実はね、ここからなんか狙うんですよ、こういう感じで。あ、本当に変則的。あ、今ちょっとあれやってるね。スパーでは動きが独特すぎてみんなが嫌がるということをね、横澤さん、そうですね、はい、いつの間にかという感じですごく嫌なんですよ、はい、だからこうなんか有利なポジション行ったかなと思うと、ああいう嫌らしいことをしてくるので、はい、すごく今杉田がきっちりと松田の首を、あ、でも抜けましたね、はい、固めましたが抜けています。でもあとはしかしやってますね、あれなかなか嫌なんですね。そうなんですよ、決まらないけど、はい、首を、はい、抜けないですよ、足でロック。あれ殴っていいんだったら殴る、あ、そうですね、ボディ、ね、殴ったですね。ははは、なるほどなるほど、返したいんでしょうね、はい、あ、そうですね、あれ結構変な角度なんで嫌でしょ、首ね、結構嫌、あ、でも腕取ってましたね、はい、今度は杉田がと、しかしまた、あ、抜いた抜いた、あ、でも足、あっと、ここは離れます。いやでもなかなか、はい、いや、いいですね、見せますね、なかなか全部カラーがあって、はい、いいですね。ストップタイム、タイムと今時間が止まります。まっすぐしっかりした口の中にグッとしっかりで、そのまましっかりこのマウスですね、しっかりと噛めという、そうですね、そういう注意なんでしょうか。出そうやったんですね、はい、あ、そうですね、ちょっと見えますからね、はい、右が入った松田と、しかし左右の連打、杉田見たことないですね、自分で、ああいう、あ、そうですか、はい、パンチあんまやらないですね、本当に。これクリンチに行ってどうだと投げた、倒されたが投げました、杉田空、ね、バックもね、これかもしれないですからね、微妙なラインですね、これはね、多少かけて逃げようとするが、こうで首、あ、なんかですね、第1ラウンド残り30秒、おお、バスターと、ここで止まります。一旦離れて、これはどうし、相打ちのような感じ、打撃激しいですね、松田、はい、左右の連打、左右、いいパンチが入りました。面白いですね、いや、なかなかアマチュアすごい盛り上げます ね、アマチュアでこれやられるとプロも相当消えれないと思いますね、はい、その最初のゴング前の型でのその挨拶のエールの交換といいますか、あれは打ち合わせをしたんですかね、横澤さん。いやでも杉田選手もちょっとあの、はい、そういうとこなるほどなるほど、カラーが強いから、はい、いやでもすごいですね、でも面白いですね、2人とも面白いですね、しかも随所にいいパンチ、そのあたりが伝統派空手の経験が両者生きています。杉田は6年間、そして今映っております松田は伝統派空手の経験が14年あるという、子供の頃からねやっていたわけですからね、共に22歳です。松田はデビュー戦、杉田はアマシュート2戦1勝1敗の経験があります。はい、第2ラウンド、これがファイナルラウンドとなります。杉田のローとハイキックを見せました松田、追い込んでいく、膝でガードするか、入っている、前蹴り前蹴り前蹴りから、す
ごいな。そう。ジャブとしかし打ち負けていない。松田打ち負けていません。すごいですね。前に出る前に出る。ここでクリッチで逃げて。そうですね。組んで一つあるといいですけど。投げました。首投げがうまいです、ね。はい。いや初めて見ましたけどね。そうですか。やらないですね自分では。もしかしたら横斎さんの前で出さないんですかね。そうなんですかね。自分では。はい。あんまりあでもあでもあなんかあでもクイックロスどうだこれはどうだ決まるか。でもちょっと手の角度がちょっと違いますね。そうですね。ここはどうしたらいいのかな。あでもバック。あでもなんか苦しそうですね。なんかね。あそうですね。変に変な形。はい。あでもこれちょっとあれかもね。角度がね。はい。腕の。あでも結構ああ入ってるかもしれない。はいはい。でもすごいタップはしません。松田タップはしない。変速です。おおなんかまたし始めた。そうですね。すごいな。これ何するんですかね。ね、ほんまもうちょっと回って腕を完全に逆にちょっと杉田の、ね、杉田の表情がね、はい、上になってすごいな足を抜こうとするこの体勢では決まりません。そうそう杉田空手の角度、はい、あちょっとどうだ入ったか来ましたね。バックか。あさあここからスリーパーに行けるか。また返している。よく入ってますけどね。すごいですねお互い。そうですね今のバック取りきれなかったんですかね。ちょっと膠着状態になってきている両者。表情は両者とも苦しそう。腕結構あれなんですかね。どうなんですかね。柔軟性があるんですかね。そうあでも結構決まってるように嫌です、嫌ですよね、はい、見えますがまだタップはしない。さあここでボディを打つ杉田。逆に首離して回ってもうたが決まったかもしれないですけど、ね、なるほど、はい。松田選手もなかなかすごいですね。そうですね。またこう戻してきて、しっかり足かけてバック、あと首抜いてバックに行きたいですね。はい。まだ膠着状態で残り試合時間が30秒を切りました。3分2ラウンドのこの一戦。デビュー戦の松田。そして3戦目の杉田、ね、手首だってあの、ね、結構あれですよ ね、はい、結構入ってますね。肘関節がどうだ決まるのか。残り10秒切っている。手殴ってるんですか、ね、ボディのパンチ。あそうですかね。あ、まあ、手肘柔らかい人はめちゃくちゃ柔らかいですからね。あ でも結構試合終了です。判定になります。いやでも面白かったですね。そうですね。苦しそうな表情です松田唯斗。22歳デビュー戦ここからスタートです。杉田選手の変則な寝技はねちょっとこれからも、ね、本当に変則なんですよ、はい、本当に嫌なんですよ。横斎さんが教えたわけではないですよね。いや僕教えてないですね。ジャッジ大川20対18、赤杉田。3対0の判定で杉田が勝ちました。両者健闘を称え合います。